肩関節の外転運動です。両手にペットボトルを持ちます。水の量は力に合わせて加減しましょう。肘を伸ばしたまま腕が水平になる位置まで持ち上げます。腕をゆっくり下ろし元の位置に戻ります。バランスが不安定な方は椅子に腰掛けて実施しましょう。腕を下ろした状態で息を吸って、腕を持ち上げて下ろす一連の動作を息を吐きながら行いましょう。ご自身の呼吸に応じて息苦しさが出ないように運動の速度を調整しましょう。息こらえなど呼吸を止めないで実施しましょう。腕を下ろす際には急に脱力することなく、腕を上げるときと同じ速さで腕を下ろしましょう。それでは一緒にやってみましょう。肘を伸ばしたまま腕が水平になる位置まで持ち上げます。腕をゆっくり下ろし元の位置に戻ります。効果は肩関節周囲の筋力強化になります。まずは10回から始めてみましょう。